サッカーの JFL に所属する奈良クラブが今日 J リーグから J3 参入に向けた条件や意思を確認する聞き取り調査を受けました。奈良クラブは現在10試合を終えて8位にとどまっており、 J3 昇格条件の一つとなる最終順位4位以内へギリギリの可能性を残しています。今日は J リーグの村井充チェアマンが奈良を訪れ、奈良クラブと県、奈良市、そして県サッカー協会に対して J リーグ参入の意思やスタジアムの環境、そして事業収入などを確認する聞き取り調査を初めて行いました。村井チェアマンは今のところ競技成績以外は水準に達していることを確認できたと話し、また昨シーズンに大きな問題となった入場者数の水増しについても、過去そういうことがあったことは事実としてはありますが、非常にいい対応ができているクラブというふうに、変動しているというふうに認識しています。大混戦のリーグ戦は残り5試合、最終順位4位以内の条件などを満たし11月の理事会で承認が得られれば、ついに奈良県初の J リーグチームの誕生となります。